皆様こんにちは、マックス村井はなぜアップバンクの社長を辞任しないとならなかったのか。沖縄とバトルロード第4戦目は宮下康明の実家に一番近い駅、兜駅からお届けいたします。兜駅での戦いはまさかの、展開となりました。ご覧ください。これが兜小学校。兜小学校、兜小学校一回リニューアルしちゃったんで。綺麗、超綺麗。もうここで超綺麗教育実習行った。この綺麗になった後。なるほど。宮さんが先生とかちょっと辛そうやな。ちょっときつそうだな。もう結構みんなちゃんと聞いててやるなって思ったよ。この先生何言ってんだろう。この先生言ってること分かんないってなっちゃわないかな。よく分かんないけどなんかすごそうなこと。すごそうすごそう。これグラウンドで水たまりというかなんかもう凄まじい水だな。水たまり確かに。サッカーとかやる水たまりが校舎綺麗ですね。ね、綺麗だね。これ何に使ってるんだろう。廃校だから。全廃校？え、廃校だよ。こんな綺麗なのに、うん、はい、リニューアルして5年後に廃校っていう。何それ、なぜ建て替えた。確かに確かに。うちの父親の多分役場に働いてたんだと思うけど、そういうことやってたのかな。なんだよそれ。リニューアルしなくちゃっつって一人なくなったっつって読み切れなかったっつって自分の手がないみたいにやめなさい。出生届の数見ろ。これ交差点です。そうやな。交差点？これは交差点。交差点。これ交差点。これは交差点だね。俗に言うこれを交差点と呼んでいた。この地域は。これ交差点と呼んでいた。十字路っていう。十字路です。固有名詞で十字路って呼ばれてた。十字路。あ、十字路で何々しようって。待ち合わせみたいな。十字じゃねえじゃん。で、あれ我が家。どれですか？あれ我が家出た。え、我が家どれ？一番手前。一番手前のでかいやつ。これうちの。あ、これ。立派なお家で。でけえ。兜駅だ。兜駅。あ、兜駅。兜駅来ました。来たー。あの、さっきの金見の隣がここなんですよね。金見の隣。金見兜。なんでさ、金見駅がああだったのにさ、兜駅こんなんだわ。結構、金見駅に何があったの。金見駅なんかな、未曾有のバイオハザードがあったみたいになったんだけどな。さあ。さあ、始めようぞ、第4戦。ここは兜駅。そう。僕が生まれ育った地。さあ負けられませんよ。そろそろ負けられませんよ。もう始まりの地に来てるから僕の中では。もう生まれた土地だから。何回始まりの地に来てる。もう始まりの地。1戦2戦3戦4戦第4戦目のテーマは。第4戦のテーマは。はい、どっちが面白い昔話をできるか対決。社長たるものね。喋りも達者じゃないと。そうですよね、やっぱり、うん、従業員はついてこないですよ。そう自分の話面白トークなんだ。でもそう、みんながついてくるような面白い話をね、期待したいっていうことです。私結構たくさんしてるよ昔の話。爆笑トークでしょ。爆笑トークちゃんと思い出話ですよ。思い出話、うん、それはだって石川県に来てるんですから。そうだな、そうだな、うん、そうですよ。どっちから喋ります。またじゃんけんしますか。僕、うん、結構勝てる自信あるからこっち先でいいよ。余計ですね。なんだよその自信。いや、面白くはないんだけどネタはある。しかも3つもある。僕は1個目いっちゃいなよ。じゃあじゃあこれね、3つともね同じこと話してる。なんだ。同じテーマなんですよ。まとまりなんだ3つのエピソードは。なんだ。じゃあもう行きますよ。はい、お願いします。僕は何度も言ってるんですけど、異様に運がいいと思ってる人間なんですよ、人生的に。今はずっとこんな感じで、昨日は今日は昨日よりいいっていう状態ずっと過ごしてて、マックス村井さんはなんか山作ってやってるじゃないですか。はいはい、トータルだったらマックス村井より運がいいと思ってるくらいの人間なんですよ。この面積から見たら僕よみたいな、あとずっと上がってるから僕よって思ってるルーツがある。一つ目がルックスとか言うの。じゃあ、あの小学校5年生の時にあの道を歩いてたんですよ。で、学校に行く直前ですげえうんこしたくなって、すげえうんこしたくなって学校まであと 50m のところの福住さんとかあったじゃないですか。あそこでもう学校目の前じゃないですか、はい、なんですけどもう無理って思ってもう山の中入ってうんこした。わかる。で、紙がなくてその葉っぱを使って拭くんですよ、うん、あるあるある、うん、
でしょ。あったあったあった。で、うん、失敗して手についてわかるわかるわかる。あの柔らかいところとかね、ビリッてやってちょうど中指だけついちゃ う, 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 うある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 。そうで、うん、臭いわかる。それを地面になすりつける、こうやって。そうあで、それも臭いから、うん、でちょっとこうこうしながら、こうしながらここつくじゃない。おこうしながら学校に行ったっていうのが1個目の話。もう1個あるんです。もう1個分かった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 。でもそこにじゃあ私1個挟んでいい。いいっすよ、1個挟んでいい。いや、今の宮下先生のうんこの話があるならば、高校生の時代なんですけれども、高校生の時代、ある日ね、あのすっげえ下痢で、もうなんか無理なの、収まらないの、下痢が。下痢がで、もう学校だったんだけど、授業中にちょっとだけ漏れちゃって、もうパンツになんかニョロニョロニョロって出るじゃん、ついちゃって。そう、おならかなみたいな。あ、一回やったことある。でも、ニョロニョロって水分がかなりある。もう汚ねえな、この話。もうパンツダメだと思って。 おぶつポイント上げて、ちょっとね、かゆみを我慢しながら休憩時間にトイレに行き、もう無理ですよ、もうパンツをこうね、脱いで学生服をそのまま履くんだとちょっと嫌じゃん。トイレットペーパーをこうやって巻いて、結構な厚みにした上で、ケツに挟んだんですね。キュッて、はいはい、で挟んだ上でズボン履いて、はいはい、教室戻る時とかもずっとこうケツにティッシュあるなって、モリモリしてんだ、モリモリ。ちゃんとね、確認した状態で、はい、かなりの物量でここにティッシュ入れてして、お尻でかいやつか。で、常にあるねって意識して授業に向かい、授業を受け、で、あるねっての分かってる状態で、あのその次の休憩時間とかも過ごしてたんですけど、はいはい、気づいたら、なかった。何が髪が学校のどっかに、廊下とかに、どっかに。でも教室は教室か分かんない、教室か廊下か分かんないんだけど、いや、あれって思ったら、なんか髪がケツに挟んだ。髪がやるじゃないですか。で、本当にドキッとして、あれどこ行ったのあれとか思って、あの自分が歩いただろう道を全部探したんだけど、なかった。やばい、やばいね、結構レベル高いね。結構やばい、やばいね。じゃあ続きっていいですか。続きいこう、続き。はい、小学校5年の時にそういうことあって、で遡ること、小学校3年の時に学校出て1分くらい、家から出て1分くらいして、あの坂あるじゃないですか、坂に差し掛かるとこでうんこしたくなったんですよ。ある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 その坂行くとこでうんこしたくなって、なんでずっとうんこの話してんだよ。やべえと思って、でも家帰ってすればいいじゃないですか、だって目の前田んぼ越えればいいだけ。田んぼ越えようと思って、あぜ道から行ったら近いから、あぜ道を渡って帰ってる時にもう無理ってなって脱いで、あぜ道でした。わかる、モリモリモリ、わかる。で、その後こうやってこうやってやりながら、こうやって触れないようにね、触れないようにね、指がね、拭いた、拭いた、一緒じゃねえか。さっきと場所が違うだけ、場所が違うだけ。最後オチがあるんですよ。何ですか。オチがある。で、遡ること 5歳か4、あ、違う、1歳か2歳。1歳なんて無意識だろ。これ、あ、いや、で、1個だけ僕の中で記憶があって、昔便所ってあのボットン便所だったじゃないですか。汲み取り式、そう、水洗じゃなくて、はいはいはい、洋式とかじゃなくて、はい、ボットン便所だったので怖いじゃないですか。怖い。僕あそこ落ちたことあるんですよ。よう生きとったな。そう、だから信じてるんですよ。どう考えても死んでるんですよ。だってあの穴の中落ちるんですよ、うん、なんか叫んでたらしくて、じいちゃんかばあちゃんが見つけて救出された。よかったね、汲み取る場所のとこから。よかったね。僕は思うんですよ、やっぱ運のある人間なんこの話だったんだなっていう、運のある話だったっていう話だ。でも1歳2歳の頃からその運命づけられてたんじゃないのかなっていうこの土地であった、全てこの土地にあったことで。どうこれ、どうこれ、お家までつけたの。なるほどなるほど、うんこね。さあ、カブト駅ではうんこの話しかされないね。本当ですよ。何ですか、この話。ひどい。社長ですよ、これは。いや、だから運がいいっていう話をした方がいいかなと思って。あ、でも私、うんこだったらね。まだある。うんこトークしか、ね、まだ出てくる。面白うんこトークしかね、これ。のぐそをするときに、葉っぱで拭く、全然入り口だと思うんですよ、葉っぱ拭く方法くよ、あるじゃないですか、手で拭くか、もしかして。いやいやいや、アメリカ一周したときに、
ロストマイアミの海岸でそれぞれうんこして、うん、あの砂で拭いてますね。すげえ砂で。すげえ。暖かい砂でサラサラサラってやつでケツ拭いてます、ね。すげえドライになってくるな。削れていくし、ついてるのは削れて落ちてるから。あの西海岸と東海岸制覇してるから。マイアミとどっちもどっちでもすげえ大西洋と太平洋見てきてるこの人ノグソで砂もね違うんだ質が粒子が細かいほどねちょっとね大きいほどあるんだよ最後のもう石川関係ねえしうんこの話しかしないしリオナリさんこれ私が判定するのは厳しいかなと思うんですけどさすがリオナリ判定ですかねここはやっぱりね最後は判定は僕が純粋に笑っちゃったのは村井さんあー勝ちようやく一勝ちょっとそうちょっとねちょっとかぶせまあいいよまあまだ宮下さんがリードっていうことでまあ確かにそれはおまけもプラスしてじゃあ松前の勝利でしゃおめでとうやったカブトはマックス村井が制したぞイエーイさあ次行こうこっち見んなってコメント書かれてるやつですほんとすごいよねこの写真映ったやつなんでしょうかむしろこの表情の時の顔の全体像みたいよねどんなポージングでこの顔だいぶ初期だよそれルパコだよねこれあルパコだよバッチで使ったの最初じゃないのバッチじゃなくてあれじゃないですかあのフィルムじゃないですかなんかフィルムのパッケージなんですよフィルムのなんか説明の裏みたいなあったあったあそうだフィルムの説明にそれがね最初でなんでここに変わるんですかね熾烈なこの戦い奥の手バトルロードも第4戦が終わりました、まさかのうんこまみれのこの展開に、見てくださってる皆様もびっくりかと思いますびっくりかと思います次回第5戦スポーツマンシップにのっとってまいりましょう次回もよろしくご視聴ありがとうございました。チャンネル登録がまだお済みではない方はぜひともチャンネル登録をよろしくお願いいたします。アップバンクではマックス村井チャンネル以外にもいろんなチャンネルをやっております。ぜひとも合わせてご覧くださいませ。また、ニコニコのマックス村井部ではさまざまな生放送をやっております。毎週月曜日と木曜日には定例放送もありますのでそちらも合わせてご覧くださいませ。ではまた別の動画でお会いいたしましょう。さよなら。